エアコンが壊れて勝手に直す人、修理代が全額自腹になるかもしれません。まず契約書を確認してください。もし設備ではなく残置物なら、大家さんに修理義務はありません。大家さんが修理を放置した場合、自分で直して代金を請求できたり、家賃を減額される法律があります。でも慌てて業者を呼ぶのは危険です。一番多い恥ずかしい罠がこれ。リモコンの電池切れやコンセントが抜けていたケースです。これは入居者の確認不足なので出張費を自腹で払わされます。自腹を会議して大家さんを動かす絶対にやるべき3つの手順は関連動画の本編で解説しています。